たった？初やさっきよりでかい。15キロぐらい。おあ、パンプや。え、違う、磯マグナ。魚や魚。外れちゃうし。35から30。
シャークだ。サメ。ダメじゃん。サメ。ダメじゃない。ダメじゃない。はい、OK です。はい。
マグロ魚じゃん。本館パチ。厚尾すごいでしょ。厚尾丸飲みです。ほら、針が見える。
えたんだけど。ダメだ。あ、バッテリーがない。あー、切れた。切れた。あー、切れた。ああ、じゃあもらいます。よし。まだか。よし、オッケー。ついてる。全然電動リードに悲鳴を上げる。年の時に4、50メーターで1本当たってきよった。ああ。カツオだったらいいの。持ち抜き。